こんにちは。さあ、ここでは皆さんが未成年後見制度の後見人に選ばれた場合に知っておく必要がある基礎知識について確認していきたいと思います。6つの項目についてお尋ねしますので、どうぞよく考えてお答えください。では後見人の最初の事務に関する知識の確認です。後見人に選任された直後は、選任の申し立て段階で作成した財産目録や収支予定表に変化がなければ、しばらくは家庭裁判所に報告しなくてよい。丸か×かお考えください。正解は×です。後見人は家庭裁判所から指示された期限までに未成年者の財産を調査して、その目録を作成し、未成年者に関する収入と支出の予定を立てた収支予定表と合わせて速やかに家庭裁判所に報告する必要があります。また兄弟など複数の未成年者の後見人に選ばれた場合には、未成年者ごとに財産状況を把握し、収支の計画を立てる必要があります。預貯金は未成年者ごとに別々の口座で管理し、収支の状況も別々に計算し、家庭裁判所への報告も未成年者ごとに別々に行ってください。では続いて、未成年後見事務上の留意点に関する知識の確認です。未成年者と同居している方が後見人に選任されたら、未成年者の財産は後見人の財産と区別する必要はない。丸か×か、どうぞお考えください。正解は×です。後見人が未成年者と同居していたとしても、未成年者の財産はあくまで他人の財産ですので、自分の財産と混同することなく区別して管理する必要があります。もちろん後見人が自分の利益のために未成年者の財産を使用することは許されませんし、リスクの高い金融商品などに投資することも認められません。また、親族に貸し付けたり、贈与したりすることも原則として認められません。家庭裁判所への報告・連絡に関する知識の確認です。未成年者の生活費用は後見人が負担しているため、未成年者の財産に変動が見られない場合には家庭裁判所に定期報告を行う必要がない。丸か×か、どうぞ。正解は×です。定期報告は原則として1年に1回、定められた時期に家庭裁判所へ未成年者の生活状況や財産状況を報告していただく必要があります。その報告に必要な書類は、家庭裁判所が書式を用意している後見事務報告書、財産目録および預貯金通帳のコピーになります。未成年者に特段の収入や支出がなく、
財産状況に変動がない場合でも報告は必要です。注意してください。今度は借金などの金銭の受け取りに関する知識の確認です。家庭裁判所から審判を受けなくても後見人は借金などの金銭をご本人の財産から受け取ることができる、丸か×かお考えください。正解は×です。後見人は家庭裁判所の審判がなければ報酬を受け取ることはできません。借金・手当などの名目であっても報酬に相当する金銭を受け取ることはできません。後見人は後見事務の対価として報酬を受け取ることができますが、その場合には家庭裁判所に報酬を求める申し立てをする必要があります。申し立てがあった場合、家庭裁判所は後見人の事務の内容などを考慮して報酬額を決定します。家庭裁判所の決定後、後見人は未成年者の財産から報酬を受け取ることができます。また後見監督人も同様に家庭裁判所に対して報酬を求める申し立てをすることができます。では未成年後見人の任期に関する知識の確認です。未成年後見制度の利用の目的である契約や遺産分割協議などの手続きを終えた後は後見人の事務をやめることができる、丸か×か、どうぞ。正解は×です。後見人の事務は通常未成年者が成年に達するか養子縁組を行うことで親権者が決まるなど後見が終了するまで続きます。申し立てのきっかけとなった当初の目的を果たせば終わりになるわけではありません。後見人が後見事務を続けることができなくなった場合は家庭裁判所に後見人の辞任の許可を求める申し立てをしていただく必要があります。家庭裁判所は正当な理由があると判断した場合に辞任を許可し、未成年者のために新たな後見人を選任します。したがって後見人ご自身の判断だけで辞めることは許されません。後見人が辞任できる正当な理由としては、例えば後見人が重い病気になった場合や後見事務の負担が重くなった場合などが考えられますが、最終的には家庭裁判所で判断されることになります。では最後の問題です。未成年後見終了後の事務に関する知識の確認です。後見が終了しても未成年者であった方が引き続き後見人に財産を管理してもらいたいと希望したときは、管理していた財産をご本人へ引き継ぐ必要がないので家庭裁判所に後見終了後の報告はしなくてもよい、丸か×か、どうぞお考えください。正解は×です。後見が終了した場合、後見人は原則として後見が終了してから2ヶ月以内に管理していた財産の収支を計算した上、家庭裁判所に後見事務終了の報告をする必要があり、
これは引き続きご本人の財産を管理する場合でも変わりません。またご本人の本籍地または後見人の住所地の市区町村役場に後見の終了から10日以内に後見終了届を提出する必要があります。さあ皆様いかがでしたか。以上のことを踏まえて後見人として適切に事務を行っていただくよう心からお願いいたします。